暑い夏になるとメイクの中でも特に気になるのがファンデーション崩れ。朝完璧に仕上げたベースメイクが崩れると気分が下がってしまいます。ベースメイクに取り掛かる前にあるケアをすることで格段と崩れにくくなるのでご紹介します。ポイントは、朝は水洗顔ではなくたっぷりの泡で顔を洗うこと、適度な角質ケア、シートマスクで肌をふっくら整えることの3つです。余分な皮脂や角質を除いて保湿をしっかりすることで乾きにくくキメの整った肌になり、ファンデーションがより肌にフィットしやすくなります。朝少しだけ早起きをしてベースメイク前のスキンケアに力を入れてみてください。